さらに進むと枯山水の庭が眼前に広がる。そそり立つ自然の石は険しい山を表し、そこから流れ出た清流が大河となって海に流れ込む様を水を使わずに表現している。こうした人工の庭が自然の山々に見事に溶け込んでいる。そして庭は白砂に黒松が生える白砂青松庭へと姿を変える。モチーフは横山大観が理想の海岸の風景。